に行ってくる。帰ってきたら可愛がってやるからな。不倫していることがバレてないと思い、気持ち悪いことを言ってくる夫。私はこっそり後をつけ、夫を探した。夫を見つけたので駆け寄ろうとしたら、とんでもないものを見てしまった。なんと、子供を連れた女性と手をつないで歩いていたのだ。私は意を決して二人に声をかけた。かわいいお子さんですね。振り返った夫は笑顔からみるみる青ざめていった。私の名前は鶴子、31歳。大学を卒業してから大手の証券会社で働いている。仕事は毎日多忙を極め、定時で上がる日の方が少なかった。私には夫がいる。名前はケイタといって2歳年上だ。ケイタは建築関係で働いていたが、あまりの忙しさに体を壊してしまい、現在は休職している。かといって生活に支障はないので家事をお願いしてみたら、案外乗り気でやってみることになった。はじめのうちは掃除に洗濯、ご飯の用意をしてくれた。でも、1週間くらいで家事もしなくなり、怠惰な生活を送っていた。私も、独身時代に怪我をして2週間ほど休みをもらったことがあるが、だいたいは1週間もすると暇になってくる。忙しい時は、1ヶ月くらい休みが欲しい、そう思っていても、いざ休みになると働きたくなる。なのにケイタは次第に怠けるようになった。働いていた時は真面目な性格だったので、まさかこうなるとは想像もしていなかった。そんな夫を見ていると、とても子供なんて考えられない。仕事から帰ってきてパソコンでゲームをしている夫を見て、ため息をつきながらテイクアウトしてきた牛丼を流し込む。これじゃあ夫婦として成り立っていない。そろそろ働いた方がと打診したこともあるが、まだ癒えていないと肘をさすりながらゲームをしていた時は泣きそうだった。ふと私は考えてみた。今の環境が良くないのではないかと。もし子供でもできようものなら働くなり育児をするなりするはず。元のケイタに戻るんじゃないかという淡い期待を抱き始めた。でも、そんな理由でいいのだろうか。幸い、2馬力で稼いでいたからお金はある。ケイタには時間はある。だけど、2人の時間はなかった。子供ができて変わればいいけれど、変わらなかったら怖すぎる。そんな時、ケイタが前向きなことを言ってきた。俺、ゲームのオフ会に参加してみたい。この間誘われちゃってさ。理由はどうあれ、変わるきっかけになるかもしれない。やる気が出るいい刺激になるなら、仕事とまでいかなくても、家事などやってくれるならばそれでもよかった。結果的にオフ会に行ってきたケイタはすごく明るくなっていた。私は素直に嬉しかったし、夫婦の関係も戻ってきた。やっぱり外部との交流は大事みたいだ。それからケイタは頻繁に出かけるようになった。時には泊まりで仲間とキャンプや旅行にまで行くようになって、このまま専業主婦もいいかななんて思ったりもした。私も1週間ほどの出張があり、その間も家のことを安心して任せていた。出張が予定より早く終わり、私は1日早く家に帰ってきたのだが、ある違和感に気づいた。家の中がやけにすっきり片付いている。リビングの机に手を置くと手にほこりがついていた。もしかして私が出張に行ってから夫は家にいなかったのだろうか。私はケイタに連絡したが、結局電話には出なかった。実家も近所だったので、
その日は実家に泊まり、予定通り次の日に家に帰った。すると、ケイタが掃除をしていたので、びっくりして声をかけた。ただいま。どうしたの？そんなにバタバタして。おかえり。いや、ちょっと黒い虫がさ、それで散らかったから掃除をしたんだよ。昨日私が帰ったことを知らないケイタが変にごまかした。なんだか嫌な予感がする。そういえば、オフ会の旅行の写真は見せてはもらっているが、参加者に女性がいるのではないか？そういう可能性が頭から抜けていた。この生活ももう2年が経とうとしている。自分の間抜けさに嫌気がさした。そんな矢先、ケイタの元同僚の匠から連絡があった。彼はもともと私と同級生だったので、連絡先を知っていたのだ。もしもし、久しぶり。おいおい、なんだよ。子供ができたなら連絡しろよ。お祝い渡すのにさ。どういうこと？私まだ子供いないよ。誰かと間違えてない？匠は明らかに動揺していた。そして、先ほどの冗談交じりとは裏腹に真剣に答えてくれた。俺さ、こないだ見たんだよ。ケイタが女の人と手をつないでてさ、ケイタは抱っこ紐をつけて子供を抱っこしてたんだよ。邪魔しちゃ悪いかなと思って声はかけなかったんだけど、あれは確実にケイタだったよ。俺はケイタの同僚でもあるけど、お前の同級生だ。性別は違うけど、親友だと思ってる。とりあえず、俺も調べてみるから、早まった行動はするなよ。そう言って匠は電話を切った。ショックではあるけど、自分でももしやとは思っていたので、割と冷静に対処ができた。でもまさか、子持ちと不倫を？最悪の展開を想像してしまう。子供がいるってことは、不倫相手には夫がいるかもしれない。もしくは、シングルマザーでケイタを父親にしたいのかもしれない。匠のことは信用しているが、任せてもいいのだろうか。何より気づいていないふりをするなんて私にできるのだろうか。話を聞いてからの私は不自然だったと思うが、それ以上に浮かれていたケイタは、それにすら気づかなかったようだ。気分転換に服でも買おうかと思い、大型ショッピングモールに行った日、私の目に匠が言っていたケイタが不倫している現場を見てしまった。私は怒りに任せ声をかけようとした。その瞬間、急に腕を引っ張られた。お前、何やってんだよ。尾行してたのか？でも、バレたら意味がないぞ。匠こそなんでここに？話してよ、現行犯じゃない。だったら今行った方がいいでしょ？再び行こうとしたら、また匠に引っ張られた。お前はいつも正直すぎるんだよ。そんなのごまかされるに決まってる。友達とか、たまたま人助けとか言われたらどうするんだよ。不倫って向こうが協力的だったり、臨機応変に合わせるやつもいるんだよ。そうやって不倫されたのに、裁判で負けたやつだっているんだ。なんでよ、正しい方が負けるなんて。法律は誰の味方なのよ。匠と言い争っているうちに、ケイタを見失ってしまった。ほら、見失ったじゃん。これじゃあ証拠が。落ち着けって。あいつらは油断してる。チャンスはいっぱいあるはずだ。裁判は証拠が全てだ。法律は知っている者の味方に過ぎない。匠の説得に納得した。今は戦う作戦と武器が必要だ。そんな矢先、ケイタから提案があった。社員旅行に行ってくる。だから2、3日家を空けるぞ。いや、いつから働いてたのよ。そんなの聞いてないけど。
しまったという顔をしていた。浮かれすぎて設定まで忘れていたのだろうか。いや、違うんだ。最近元同僚が独立してさ、手伝いをやってたら誘われたんだよ。お礼みたいなものだってさ。帰ってきたら可愛がってやるからな。寂しいと思うけど頼んだぞ。そう言って抱きついてきた。思わず突き飛ばしそうになる。しかし、今は武器を用意しないと。拒否しなかったせいか、ケイタは調子に乗って誘ってきた。どうだ、久しぶりに。赤ちゃんだって欲しいだろう。その言葉を聞いて気がつくと私はケイタを突き飛ばしていた。あ、ごめん。言ってえな。ちょっとその気になったらこれだ。みそじを超えたババアが俺を拒否するなんてずうずうしい。赤ちゃんも作れない女は何の価値もないんだぞ。私は涙が止まらなかった。これがケイタの本性なのか？それに、子供は私だって欲しかった。でも、今のケイタとの子は欲しくない。変わってくれたら希望もあったが、こんな本性を聞いたらなおさら無理だ。不倫のこともあるし、離婚したら再婚も子供も絶望的だろう。信じた人がダメだったとき、次の人なんて考えられない。泣いている私を放置して、ケイタは荷物を持って出て行ってしまった。間もなくスマホの通知が鳴った。画面を見るとケイタだった。友人の家に泊まるとだけ表示されていた。きっとあの女の家だろう。もううんざりだ。あれから匠の言う通り通帳を見たけれど、お金だってたくさん使われて、残高はスズメの涙ほどだ。私は唯一事情を知っている匠にメッセージを送った。すると、間もなくして匠が来てくれた。そっと頭を撫でてくれ、気持ちが落ち着いた。でも、これでは不倫と間違われてしまう。頼りたいけど、距離は考えないと。ごめんね、急に呼んじゃって。いいよ、証拠集めに近くに貼ってたから。あいつ出て行ったけど、何かあったのか？さっきまでのやりとりと押し倒されそうになったことを伝えた。あいつ最低だな。結婚式の時は幸せにするって言ったくせに、同僚だから託したのに、俺の親友をないがしろにしやがって。他の人が怒ってくれるだけで、留飲が少し下がった。あ、でも、匠を呼んだら、証拠が集められないね。今はそれどころじゃないだろう。まあ、明日の行き先は分かってるんだ。明日はお前も尾行するんだから、ぐっすり寝とけよ。寝坊したら承知しねえからな。そう言って、匠は帰っていった。こんな頼りになるやつだっただろうか。匠がいなかったら心が折れていただろうし、不利なまま離婚されていたかもしれない。すると、追いかけてこなかったからなのか、ケイタから電話が来た。おい、なんで追いかけてこないんだよ。どうせ俺のことなんてどうでもいいんだろ。ああ、これは離婚案件だな。仕事ができないからといって、夫を放置するなんてありえないわ。子供もできないみたいだし、もう離婚しようよ。まあ、性格の不一致だから、財産分与で折半だな。こうやって、面と向かって言えないところも、かなり腹が立つ。やっぱり、後ろめたいことがあるから、こんなやり方で離婚をしたがるのだろう。うっかり、不倫を言いそうになったけど、匠の言葉を胸にやり過ごすことにした。そんな大事な話、電話越しに言うことなの？普通は直接話し合うべきじゃない？うるさいな。明日は旅行なのに気分が台無しだわ。もう準備はしてあるから、後でリビングの引き出しを開けてみろ。じゃあな。何が台無しだ。
楽しみなのがわかるくらいテンションが高かったのに、イライラして引き出しを開けてみると、記入済みの離婚届があった。私は離婚届をくしゃっと握りしめ、明日に備えて寝ることにした。翌日、早速匠と合流する。よく眠れたか？この目がぐっすり眠れたように見える？私の目の下にはクマができている。でも、テンションは人生で一番高い。じゃあ、とりあえずこれ。サングラスとアンパンと牛乳だ。匠なりの気遣いだろう。と、早速見ているとケイタが以前見た女と手をつないで歩き出した。今はまだ声をかけない。逃げ場をなくしてからだ。私たちはケイタたちの後をつける。新幹線や飲食店でのやりとり、それらを写真に収めていく。普段しないことなのでワクワクする。童心に帰って昔ハマっていた探偵ごっこをしている高揚感だ。案外向いている仕事かもしれない。横にいる匠も楽しそうだ。当然、聞いていた旅行コースではない。そろそろいいだろうか。匠の方を見るとゴーサインを出していたので、二人の元に向かった。かわいいお子さんですね。まだ小さいんですか？二人は驚いた顔で振り返った。なんでお前こんなところに？あなたこそなんでここに？社員旅行って沖縄でしょ？ここは隣県の温泉地なんだけど、それともここって沖縄って地名なの？おどけて首をかしげるが、二人は首が折れそうなほど顔をそらす。どうしたんですか？あなたはケイタさんですよね。どうしてあなたが抱っこ紐を使って子供を抱きかかえてるんでしょうね。いろいろと説明してちょうだい。これは、そう、場所が変わったんだよ。ごめん。伝えたつもりだったけど伝えそびれてたよ。この人も社員旅行で参加した同僚。疲れてそうだったから抱っこを変わったんだよ。そうだよな。そうなんですよ、奥さん。紛らわしいことをしてすいません。私、会社の同僚の三股明日香と申します。やはり打ち合わせはしていたらしい。でも、場所までは想定していないだろう。二人の面食らった顔を見ただけで、すでに私はスカッとしていた。でも、まだまだ地獄は見てもらう。あれれ？あなたの名前は、アスカ姫ラブケイタさんですよね。あのゲームの中に会社があるんですね。役職は何ですか？ケイタが勇者で、姫は何ですか？なんとか笑わずに説明できた。そう、二人はゲームでつながった仲なのだ。おい、それどこで調べたんだよ。いつから気づいてたんだ？あら、さすが勇者様ね。姫を守るのが仕事なのかしら。ねえ、ナイト騎士ケイタさん。ちなみに、ナイトも騎士も同じ意味だよ。ケイタは顔を真っ赤にさせている。二人とも素晴らしい名前にしたもんだ。今はどこまで調べがついているか、さすがに教えられないよ。まあ、これが絶対に勝てない戦いなのは決まってるけどね。じゃあ、こっちは援軍を呼ぶね。そう言って、私は匠を呼んだ。お前、裏切ったのか？男のお前がなんでそっちにつくんだよ。ははは、別に仲間じゃねえよ。俺と鶴子が同級生なのは知ってるよな。少なくとも不義理な方を味方するわけがないんだよ。ナイト騎士ケイタさんよ。悪い。言ってるこっちが恥ずかしいから、もうケイタって呼ぶけどさ。とりあえずここじゃなんだから、どこかで話しませんか？周りの視線が痛いし、何より子供がかわいそうだ。俺たちは地元に戻っておくから、
そこの三股さんは子供を実家にでも預けて来てくれ。話し合いは、そっちが弁護士を雇うなら日を改めよう。じゃあ、鶴子、帰ろうか。私たちはケイタたちを置いて、先に地元に帰ってきた。その間もメッセージは常に鳴りっぱなしだったけど、放置して匠の運転で帰路に着き、最後の詰めに入った。でも、二人が帰ってきたのは次の日だった。誠意のかけらも感じない。帰ってくるなり、二人は土下座した。子供はアスカの実家に預けてきたそうだ。私としても罪悪感が残るので、預けてきてくれて助かった。それじゃあ早速だけど、離婚について話し合おうか。私は二人に300万ずつ慰謝料を請求しますね。いくらなんでも高すぎないか？確かに子供を作ったのは申し訳ない。でも、そんなに奪ったら子供がかわいそうだと思わないか？案の定、ケイタは同情作戦を仕掛けてきた。それはあなたたちのせいでしょ？私のことをバカにして二人で笑ってたじゃない。それと使い込んだ貯金も返して、多分1000万近くになるから頑張って工面してね。そんな、あんまりです。慰謝料は払いますが減額を。アスカが言いかけたその時、匠がボイスレコーダーをつけた。じゃあ奥さん、子供を産めないおばさんなの？ああ、抱く気にもならねえよ。お前と違って女の魅力がねえ。二人はうつむいて黙ってしまった。はっきり言って、これで済んでよかったな。他にも証拠はあるけど、まだ抵抗する？おとなしく慰謝料を払った方が再就職に響かないんじゃないか？慰謝料を減額しないなら離婚はしないぞ。鶴子だって早く離婚したいだろう。私はふふっと笑い、ケイタにとって衝撃の事実を伝えた。私たちはもう離婚してるよ。ケイタが離婚届を書いていったんじゃない。あれを提出したのか？あれはちょっとした脅しで、本気じゃなかったんだ。ちょっとした脅しに離婚届を使うなんて、なおさら許す気にはならなかった。まあ、もう受理はされたから。ちなみに、証人はあなたの両親よ。それにアスカさん。あなたの両親は、やけにあっさりと子供を預かりませんでした？実は、あなたの両親にも不倫について話をしています。子供は、あなたのお姉さん夫婦が引き取って、あなたは感動ですって。お前は俺から子供まで奪うつもりなのか？なんて冷たい女なんだ。私は匠から渡されていた写真をケイタに渡した。なんだよこれ。誰だこの男は。それが本当のお父さんよ。アスカさんは3股してたのよ。全部バレたアスカは泣き崩れ、ケイタは絶望的な顔をして慰謝料の書類にサインをしていた。これで私の復讐は終わった。匠のおかげで満足のいく結果になった。その後、ケイタも実家を追い出されたようだ。慰謝料などは義両親が肩代わりしてくれた。ケイタはこれから親に慰謝料を払い、完済したら縁を切られるみたいだ。ケイタは洗脳が解けたのか、それとも愛する我が子が実の子ではなかったからなのか、不倫していた頃とは打って変わって就職をして毎月きちんと返済しているらしい。自分の子供を欲しがっていたのは事実だから、よほどショックなのだろう。でも、同情はしない。洗脳されていようが、私にしたことは到底許されることではないからだ。アスカはあの後感動されたらしい。慰謝料の代わりに子供を取り上げられた。まあ、子供のことを考えたら、それがベストなのだろう。聞いていた通り、アスカの姉夫婦が引き取ったそうだ。
姉夫婦は子供に恵まれなかったので、アスカの所業に大激怒。子供はきっと幸せに育ててもらえるだろう。それを聞いただけでほっとした。でも、その子供の父親は既婚者だったらしく、アスカはそっちの奥さんからも慰謝料を請求されたようだ。まったく、三股なんて名前だけにしてほしい。もうアスカはまともに生活できないだろう。あれから3年が経った。私には1歳になる子供がいる。私はそれから匠と結婚した。匠から告白され、私も匠に好意を寄せていたので、願ってもいない話だった。最近、ケイタにばったり会った。あの時とは立場が逆転している。もちろん、私は不倫なんてしていないし、子供は匠と私の子供だ。ケイタは私たちに気づいたようで、そそくさと帰っていった。ボサボサの髪の毛、ヨレヨレのシャツ。ちゃんとしていれば、匠の立ち位置はケイタが立っていたのかもしれない。あれって、ケイタだよな。そうだね。あんなことがあったけど、これからは反省して生きてほしいな。匠の手を握り返し、子供の寝顔を見て、そう思うのだった。